関西ではおなじみの阪急電車の雑学。1、新幹線の路線を初めに走ったのは阪急電車だった。2、高校野球の元祖は甲子園球場ではなく阪急沿線の豊中グラウンド。そこで全国の高校野球の第1回大会が開催された。3、阪急電鉄の京都本線はもともと京阪電車のものだった。4、阪急梅田駅は9線10面のホームを持ち、私鉄駅としては最大級。3階改札口だけで43台もの自動改札機が並ぶ姿は圧巻。5、梅田駅の隣の中津駅は日本一危険であると有名になった。しかも京都線の電車は普通電車でも通過する。